皆さんこんにちは。仕事で人生を輝かせるコンサルタント、株式会社リンケージ MI コンサルティングの長谷川博之です。今日もよろしくお願いします。今日の動画ブログは指示ゼロ経営というテーマでお届けいたします。経営者であればですね、部下をどのようにしてやる気にさせるのか、そして部下にどのようにして動いてもらうのか、そして自律的にですね、自主的に行動するにはどうしたらいいかなどなど、こう従業員さんとか社員さんをですね、どうマネジメントしていくのか、これについて悩んだことのない経営者はいないと思います。実際私もこれについては相当悩みますし、クライアント様の経営者から相談されることも多々あります。それでまあリーダーにもいろんなタイプがあるかと思うんですけども、まあいちいち細かい指示を出す方もいらっしゃいますし、部下任せ、とにかく部下に丸投げ、まあ丸投げがいいとは思いませんが、とにかくもう任したよって言って、ほぼほぼタッチしないという方もいらっしゃいます。まあこれは両極端、あとはこの中のグレーゾーンの中にまたいろんなタイプがあるかと思います。そこで今日ですね、紹介したいのはなんと指示をしなくてもこう組織が動く、しっかりと仕事ができていくので、こちらの本なんですね。指示ゼロ経営、リーダーが何もしないとうまくいくというね、そしてここに書いてあります。これからのリーダーは指示をしなくていい、引っ張らなくていい、一人一人関わらなくていいというね、リーダーにとっては非常にこう楽な感じはしますけど、実はこの状態に組織を持っていくまでには相当な苦労があったことが推測されます。こちらの本、米沢慎也さんというですね、確か長野県の方かな、そうなんですよね。長野県の方で、新聞販売店を経営されているね、共和堂という新聞販売店だったかな、の3代目ですね。で、社員数が40名の新聞販売店なので、結構大きな新聞販売店だと思います。そちらの3代目の経営者、米沢さんが書かれた本で、実は米沢さんが指示ゼロ経営というブログをですね、書いているのを発見したのが今から、もう何年前でしょうか。もう相当前ですよ。5年とか6年とか、下手すと7年ぐらい前かもしれないんですけど、これは面白いと思って、ほぼほぼ毎日チェックしてました。で、いずれ本ね、出るんだろうなと、出版化されるんだろうなとは思ってたんですけど、私にとってはようやく米沢さんの本が出版されたというですね、非常に嬉しい出来事の一つです。で、この米沢さん、時々ジャズ型組織という言葉を使っています。実は私、若い頃ジャズをやっておりまして、理想はジャズ型組織なんですね。というのは、特に指示を出すわけでもなく、全員が目的とか目標に向かって、アドリブ的にこう仕事をやっていくというのがジャズ型組織のですね、非常に特徴の一つでもあるわけです。まあ、そういった組織を、いわゆる会社とか仕事ですよね、従来のビジネスの中で展開できたらいいなと思って、私も日々こう格闘してるわけなんですけども、この指示を出さない。というのはですね、これ非常に重要なことで、指示を出してしまうと、どうしても部下の人はですね、まあ上司に行けば何とかなる。上司が最後は何とかしてくれるということになってしまうので、なるべく指示を出さない。そして部下に解決をしてもらう。行動を自主的にしてもらうというね、それでどう思っていくかという話なんですね。あとは環境をどう作っていくかという話で、こちらの本はですね、非常にそういった意味では、参考になると思いますし、実践タイプの本でもあると思いますので、ぜひですね、部下の自立を促したいとかね、部下にこう自主的に行動して仕事を作っていってほしい、もちろん、モチベーションを上げたいという方、経営者の方はぜひこちらの指示ゼロ経営をお読みになったらいかがでしょうかということです。正解のない時代の最強のチームマネジメントというですね、こんなキャッチフレーズがついております。今日も最後までご覧いただきましてありがとうございました。仕事で人生を輝かせるコンサルタント、株式会社リンケージ MI コンサルティングの長谷川博之でした。